電金沢、終電金沢です。お出口は内側です。金沢からのお乗り換えのご案内いたします。北陸新幹線名古屋駅516号東京行き19時18分。秋田の578号東京行きは20時17分です。新幹線ご利用のお客様は新幹線の2階口までお越しください。特急サンダーバード46号大阪行き19時8分。ホーム向かい側に番乗り場。その後の特急サンダーバード50号大阪行きは20時47分、同じく番乗り場からなかったです。特急白崎66号米原行き20時6分、乗り場1番乗り場。金沢より先松尾から小松方面、普通列車の福井行きは19時23分、乗り場5番乗り場からなかったです。ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終電金沢、終電金沢です。お出口は右側です。電話を手で上げてお降りください。お降りの際は車内に合わせるものとなさいませんおご注意ください。終電金沢に到着です。